今回ご紹介させていただくお宿は湯原温泉にある森のホテルロシュフォールになります。別の動画でも少し湯原温泉をご説明していますが、アルカリ性の高い泉質と露天風呂番付で西の横綱に選ばれており、お肌がツルツルになる美人の湯として有名です。森のホテルさんは5つある湯原温泉郷の一つである下湯原温泉になり、湯原温泉街から少し離れた南の方に位置します。実は楽天トラベルでたまたま見つけたお宿ですが、500件以上のレビューがあり、星 4.4 以上の高評価だったので、気がついたら夕食をすき焼きプランで予約していました。できるだけホテルを詳しくご紹介させていただきますので、最後までご視聴いただけると嬉しいです。こちらが森のホテルロシュフォールさんの外観になります。ホテルの手前は少し道が細く、対向車に注意が必要でした。オレンジの屋根が特徴的な雰囲気のあるホテルですね。それでは早速館内に入ってみましょう。こちらが森のホテルさんの館内の様子になります。入って右手がフロントになっており、ヨーロピアン調の雰囲気が素敵ですね。フロントの正面にはお土産コーナーがありました。ご当地の青果など定番のお土産が並んでいたり、なんか珍しいタイプのベビースターラーメンやちょっとした日用品なども販売されていますね。売上ランキングが書かれていて買いやすかったので、いくつか購入しておくのもいいかもしれません。またお酒を楽しむことのできるラウンジバーがありました。残念ながらこの日は休館のため利用できませんでしたが、上から中を覗いてみるとラウンジは素敵な空間でした。そのまま2階から3階へ向かうとカラオケルームの文字が。カラオケルームは1時間3300円で貸し切ることができるそうです。そしてラーメンなどの夜食を楽しめる食堂もあります。でも残念ながら本日はここも休館日でした。その他に自由に使用していい電子レンジやビールやチューハイを含む自販機もあるので嬉しいですね。最後にちょっとしたゲームコーナーがありました。取れると確信して100円玉を入れる私。ではお部屋へ行ってみましょう。せっかくなので入り口からお部屋までご案内します。途中で大浴場の前を通り、今回のお部屋117号室に到着しましたので、早速入ってみましょう。お部屋はキーホルダー型照明スイッチになっており、入り口の横に鍵を差し込まないと電気類が使えないのと、ドアはオートロックになっているので注意が必要です。お部屋は4人部屋でベッドが4台ありました。たくさん光を取り込んで全体的に明るくて素敵でした。今まで和室タイプでの宿泊が多かったので、こういったホテルタイプのお部屋も新鮮でいいですね。ベッドは間隔を空けて配置されているので、隣同士でもあまり気を使うことはなかったです。また間接照明もおしゃれで素敵だと思いました。ベッド横にコンセントが2口あるので、スマホの充電にも困りません。テレビも完備されていて、その下の引き出しには
インフォメーションブックや水色が特徴的な部屋着が用意されていました。浴衣ではなく部屋着というのもホテルらしさがあって楽しいです。さらに下の引き出しには上着も用意されていました。そして冷蔵庫やケトルなども自由に使うことができました。ケトルでお湯を沸かしてお茶を入れることができます。続いてこちらのドアには何があるのでしょうか。開けてみると洗面台やユニットバスがありました。壁掛けにはタオルが用意されています。トイレのウォシュレット付きには安心感がありますよね。ユニットバスなのでシャワー付きの浴槽で体を洗えます。隅にはシャンプー類のアメニティが置いてありました。また洗面台には歯ブラシやカミソリ、ドライヤーなど必要なアメニティも用意されていました。最後に空調ですが、エアコンのリモコンなどはなく、ベッドのところにあるダイヤルで調整できるみたいでした。続いては大浴場のご紹介になります。少し階段を下ったら大浴場の入り口があります。そこには待合に利用できるソファーがありました。ウォーターサーバーが置いてあるのも嬉しいですね。森のホテルさんは5つの温泉が集まる湯原温泉郷の一つ、下湯原温泉が楽しめる大浴場となっています。露天風呂はもちろんのこと、寝湯やサウナなどもあり、お肌すべすべで個人的にはすごく満足な大浴場でした。効能のおかげで体もリフレッシュされた気がします。温泉でさっぱりした後の夕食は楽しみにしていたすき焼きプランになります。テーブルにはたくさんの野菜が用意されていました。またうどんもかなり食べ応えのある量です。ちなみにこちらは小学生の食事プランになります。子供用のメニューもとても美味しそうでした。大人のメニューに戻り、デザートとイカの塩辛。すき焼きは自分たちで作るスタイルなので、頑張って美味しそうに見えるように作ってみます。きのこ類が多いのが個人的に嬉しかったです。お肉が美味しくてとてもご飯が進みました。もちろん当チャンネルはお酒も進みます。食べても食べてもなかなか減らないお肉に感謝。締めのうどんまで入れるとかなりのボリュームでした。最後は気合で食べましたが、満腹と満足でいっぱいです。すき焼きは特にお肉が美味しく、ごちそうさまでした。ちなみに食事会場の外にはイルミネーションがありました。夕食の時にも見えていたので、景色まで楽しめる食事でした。ボリューム満点のすき焼きに舌鼓を打った翌朝、早起きをしてホテル周辺を散策しました。するとコテージと書かれた看板を発見。ぜひとも見たいと思い近くまで散歩してみました。森のホテルさんはどうやらコテージでの宿泊もできるそうです。こちらも高評価レビューがたくさんあったので、大自然の中宿泊したい人には素敵な場所でした。
腹が空いたのでホテルに戻って朝食会場に向かいました。夕食と同じレストランでの食事になります。ご飯などはセルフになるので、まずは座席を確認し、早速いろいろ取りに行きましょう。お茶やお水にコーヒーなどを自由に飲むことができて、コシヒカリの美味しそうなご飯にしじみのお味噌汁やふりかけに海苔や納豆がありました。朝からしじみのお味噌汁が飲めるなんて贅沢ですね。テーブルに戻ると胃に優しい湯豆腐に、重箱を開けると美味しそうなおかずがたくさんありました。筑前煮やお漬物などに程よい甘さで食べやすい杏仁豆腐、サラダや焼き魚、だし巻き卵などとても美味しかったです。コシヒカリのご飯もおかわりして満腹な朝食をごちそうさまでした。今回は湯原温泉にある森のホテルロシュフォールさんをご紹介させていただきましたが、いかがだったでしょうか。温泉街から少し遠いですが、湯原温泉の泉質でお肌すべすべですし、個人的に嬉しかったのがお風呂の種類が多かったことです。そしてたくさんのお肉のすき焼きも食べ応え最高でした。また周辺に目立った建物はないので、大自然を感じられる素敵なホテルでした。もし気になりましたらぜひ訪れてみてください。この動画が皆様の旅館選びの参考になればと思います。